9月3日午前6時時点、台風15号候補各国の予想。欧州、鹿児島東岸を北上し、熊本県南部に上陸後、瀬戸内海付近を縦断。米国、欧州とほぼ同じ予想。鹿児島、東に回り込み、熊本から瀬戸内海へ。ドイツ、鹿児島、大隅半島や宮崎をかすめた後に四国南岸を縦断か。日本列島に上陸せず、九州の東で方向転換、四国本州の南を東進。予想は刻々と変わります。最新の情報を入手し、備えましょう。